こんにちは、磨き夢工房島です。今日もメニューのご案内したいと思います。ガラスの交換、お盆明けもですね、2件入ってるんですけども、ベンツとか外車関係は割とちょっと複雑、ガラスの種類も多いんですけども、ガラス自体がすごい高いんで、下手すると10万、20万。これが輸入ガラスですと、数万円で入るんで、もう一桁でどうにか交換工賃込みでできたようなというと、かなり喜んでいただける新品交換ができちゃうというケースが多いんで、メリット大きいと思います。ぜひお見積もりご相談いただければと思います。